そして再び方向を聞く極天流明。今日は前置きはなし。では行こう。私ここ。どうも。そのデッキの名前を入力するとき、スペルマナリアと入力したらなぜか弾かれた男。おう、再現。何が悪かったのか、しっかりその口で説明してみろ。ビーナでーす。では、やっていきましょう。今回ね、ランクマとカジュアルで、デイリーのね、報酬が変わるようになったんでね。カジュアルも平和になりましたよ。とりあえず、コールチェーン。このデッキはなんとフォロワーが4枚しか入っていないので、6枚積んでいるコールチェーンのおかげでね、確実に引きたいカードを全て引き切れるっていうのがね、利点だと思います。あともう1枚コールチェーン使えば確定で全部揃うんで、トップ天使は怖くないから無視でもいいな。コールチェーンが欲しいのでもう1回探しに行きます。知識打つけど、一応ね、打っちゃうか。あ、いいっすね。そうそうそう。虹の輝きでここの天使を戻したいんで、まあ、無理にしなくてもいいかなって感じはするな。ほい、あー、虹の輝きか。とりあえずワンゴー。お、コールチェーン引けるじゃん。術式なら。はい。次のターンからね、入学していきましょうね。いやーもうね、地域住民の過疎化が進んでね、とうとうマナリア学園も生徒数が4名ですよ。学園長を含めれば学園長をね含めて4名なんでね、抜くと3名ですよ。なんてこった。ですが、これでね、全てのデッキの中の教材がねマナリアという名前になったんでね、これで PTA をごまかしていきましょう。かさ増しですが、エレメンタルマナーで PTA が増えるから、もうこの動きはなんか魔道具専門店で死ぬほど見てないし。そしてなんとターンが始まるときは8コストだったはずのターン2枚がもう0コストです。不思議ですね。このデッキやってることやばいよな。なんで0コストになってんだろう。で、意外とこれ安定するんですよ。4枚のカードのうち学園長を6枚のサーチカードで引き当てればいいだけなんで、すごい安定するんですよ。でも次リーサルですから、オズ出して大魔法1コスにして2回打てば21点。強ー。ということでデッキ確認に行きましょう。はい、というわけでこれが今回のデッキレシピになります。ご覧の通りコールチェイン結束の魔術で、4枚しか積んでいないフォロワーを確定で引っ張ってこれるっていうのがこの構築の利点ですね。それ以外は特に言うことがないです。1、2ターン目は知恵の光を使わないようにして、マナリアに進化を切ってから知恵の光を打つっていうのが基本の動きになります。アディショナルで新しいマナリアカードが実装されるっていうのはもう告知されているので、アディショナル実装後またマナリアの動画を出そうと思います。なのでそっちも見てくれると助かります。この動画が良かったらチャンネル登録、高評価、グッドボタンも押してくれると僕は泣いて喜びます。通知ボタンを押してくれると新しいマナリア動画とかの通知がビフォーになるよ。ではまた次の動画でお会いしましょう。エイペックスの配信もしてるので、よかったら見に来てください。